硬貨の種類はいっぱいあって、俺が最初にもらった金貨はこれ。1枚だいたい1万円。王様からの選別は20万ぐらい。こっちの感覚だと4人家族が3ヶ月は楽に暮らせる金額らしい。物価はこっちの方が安いけど、ネットスーパーは日本の価格が反映されてるから、100円相当の菓子パンは1つ銅貨1枚。こっちの世界的には高級品になる。旅の装備とかアイアンウィルの人に払った警備費とかで結構使ったから、残金は金貨8枚金貨5枚節約しないとな。手抜きは許さんぞ。